青森県もね、そろそろ雪降る、季節です。愛知県におられるとね、なかなかその雪が降ったりとか、真下の吹雪なんてね、ほとんど聞けないですよね。はい、まこさん、吹雪、いつもあるよね。はい、なんぼでもあるよね。やんないぐらいあるよね。はい、本当に青森県、まあ、秋田県もそうですけども、東北の、途中まだね、日本がその暖かくなってるとかって話ではあるんですけども、本当に吹雪で列車が脱線するぐらい吹きますんで、大変な冬をそろそろ迎える時です。で、青森県の津軽地方をですね、流れ大きな川、まあ、この辺は濃尾山線ですか、木曽川、揖斐川、長良川っていうどれか川もありますけども、まあ、青森県そんなに大きな川はないんですが、その半分ぐらいの川がいくつかありまして、その中に岩木川という川があります。岩木山から流れ出て、津軽平野を北上して日本海に流れる、川です。でその、岩木川を歌った曲、まあ、タイトルもつぼり岩木川なんですが、それをやってみたいと思います。ちょっと長曲なんで多少羽織も走りますが、やってみたいと思います。岩木川。雪なあ。
中ゆりかご地吹き眠る津軽は風の音いわき川春を知らせに流れゆく十三港へ日本海津軽を流れるいわき川